きます。お肉がジューシーで、お味噌の味もしっかり効いていて、とっても美味しいです。レモンをかけたので、そのレモンの酸味もとっても合っています。あと火を通したんですけど、野菜のみずみずしさもしっかり残っています。きゅうりはパリッとした食感で、ナスはジューシーでお肉の旨味が染み込んでいて、とっても美味しいです。焼いて焼くだけの、すごい簡単なレシピなので、とってもおすすめです。このチャンネルでは毎週金曜日に季節の野菜を使った丼レシピを配信しております。引き続き料理のお悩みを募集しております。余りがちな野菜や使い方に困っている野菜をコメント欄にぜひ書いてください。この動画がいいと思ってくださった方はチャンネル登録とグッドボタンを押していただけるととても励みになりますのでよろしくお願いいたします。では来週の丼もお楽しみに。